それでは諸君こんばんはです。中学3年生ですね。今日は実際にはちゃんとした授業ではなくてテストではあったんですが、平方根のところがですねちょっと遅れに遅れているので、うちの授業の方がですね、期末の対策に間に合ってないっていうのが現状で、大変申し訳ない。色やることが多くてね、でね、明日の土曜日 Q&A がございます。で、あさっての日曜日は通常授業で行います。ですので、この手の、あるいはこの手の続きの期末対策ができると思っていますので、期末対策で、日曜日の授業は行いますので、よろしくね、お願いいたします。はい。それでですね、平方根の方の計算で、掛け算と、まだちょっと割り算が入ってないんだけど、掛け算と有理化のほんのわずか、ちょっと紹介しておかなくちゃいけないのがあるので、ポイントちょっとチェックですね。このルート8が、ルート4かけるルート2のようにして、ルート4かけるルート2にして、これを、2ルート2と直す。この手の直し方がしっかりできるかどうかが掛け算。まあ、引いては割り算に、必要になってくるんだけれど、まあ、とにかくこの掛け算、これには、この手のまず直し方、これがとっても基礎になるので、これしっかりですね、もう暗記するぐらいこの数値ポンポンポンと出るようにしておきましょう。最初のここの数字は、有理数になる平方数持ってきます。ルートの中の平方数だから、どういうことかというと、ルート4かける何か、ルート9かける何か、ルート16かける何か、ルート25かける何か、ルート36かける何かという形で、考えていくんです。ですので、例えばルート12、次のルート12ですね、これもルート4系ですよね。ルート4かけるルート2なので3ルート2で、これがドーンとね、ドンピシャーっと3ルート2っていう頭の中にポーンと出るようにこうしておくと、とっても、使い勝手が良くなるので、覚えておいてね。ルート18は9かける2なんですよ。9に18なので3ルート2、あ、ごめんなさい、こちら間違えました、4かける3ですね、失礼しました。2ルート3です。大変申し訳ない。上と一緒になっちゃってるね、ルート8とね。ごめんなさい、こういうことでございます。もう一度確認します。ルート8は2ルート2、ルート4かける2、ルート12はルート4かける3なので2ルート3、ルート18はルート9かける2なので3ルート2、そしてルート20はルート4かけるルート5だよね。だから2ルート5。こんな感じで持っていくんですね。これもルート4かけるルート6だから2ルート6。ちょっと大きくなっちゃったけど急にね。これは16がいる。ルート16かける2、32っていうのはね。それなので、これが4ルート2という形。45だと9×5=45。9×5=45なので、ルート9かけるルート5。これがポンポン出てくるのは慣れだけです。本当に習うより慣れよ。慣れたもんが勝っちゃう。ね、慣れです。そんなので3ルート5。ちょっと向こう側にもかけました。ルート48は、ルート16かけるルート3ですので4ルート3。50は25がいるじゃないですか。25かけるルート2なので5ルート2。75も25だね。ルート25かけるルート3なので5ルート3。それからルート80は16だね。16かける5なので4ルート5。まあ、こんな簡単に出てくれるようにちょっと練習が必要なんです。ぜひここを練習して、そうするってとこういう計算ですね。ちょっと有理化飛ばしてこっち行っちゃいますけど、こういう計算がどんどん速くなると、こういう形になります。この計算は有理数同士ととにかく無理数同士の掛け算をまずやるんですね。32が6です。これ有理数同士で、無理数同士2×5=10ですね。でルートの中がこのようにして小さくなんなければこれでおしまいなんですね。でこちらは、5√26×12。ルート12はほら2ルート3って直るじゃないですか。でここで直してあげるんです。なので 5×2 ルート3って直してあげて、答えが10ルート3、5×10でね、10ルート3という形で出てくれれば OK ということになるんですね。こちらもそうです。有理数同士、無理数同士、
2、3が6ルート、サブ6、18ですね。で、18は3ルート2なので、6×3 ルート2で、18ルート2です。こんなような形で、処理をすることができるんですよ。それで、例題5のように、もうこれがいきなり治るじゃないかと言ったら、そのままかけるのではなくて、直してからかけようと。ルート12は、2ルート3、2ルート3、ルート27は3ルート3、あ、ごめんなさい、ルート27出すの忘れましたね。ルート27も、もう暗記するぐらい覚えておいた方がいいと思いますね。ルート 9× ルート3なので、3ルート3なんですね。ですので、この2ルート 3× 3ルート3。こんな形で掛け算をします。と、2、3が6。で、今度はルート 3× ルート3。これは有理数になるわけですよね。ですので、3になっちゃう。だから答えは、有理数の18という形が出てきます。で、こちらも実際にはほら、直る数字じゃん。それなのでちょっと直したんです。3×2√2 ×2×2√3。ってことは、32が6ルート2と4ルート3をかけているんだってことになったよね。有理数同士、無理数同士、6、4、24、ルート2、3が6。こんな具合なんですよ。こんな形でやっていく。そのためには基本形はこれだよね。ここら辺がパラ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 すぐ変換できる。これがとっても大事なことになるよね。なんでちょっと一生懸命慣れていこうじゃありませんか。それから有理化のもうめっちゃ簡単な有理化、これについてちょっと教えます。まあ学校でもねやっちゃってるから僕が追って言うのもなんなんですが、まあ、有理化っていうのは、分数っていうのは分母がはっきりしていないといけないんだそうです。なぜかというと、例えばピザをね、ピザを、3等分したのか何等分したのか、この何個に分けたっていうのがとっても大事で、これがルート2個に分けたとかっていうのがわけのわかんない数字持ってきたくないらしいんです。なので分母を有理数にした、それを分母の有理化という。じゃあ分母を有理数にするためにはどうしたらいいかっていうと、同じ分母分子に持つ同じ無理数を分母分子に持つ数字ルート2分のルート2をかけてあげる。どうしてかけていいかっていうと、ルート2分のルート2って1じゃん。約分できちゃうからプリプリの1になっちゃうんだよね。なので1倍したところで、数字の大きさ自体、ルート2分の1っていう数字の大きさ自体は変わらないじゃん、1倍することによって。でもだからこのまま同じ数字を表現することができる、分母を有理数にしてということなんだ。なので、掛け算すると分母同士の掛け算2になるじゃん。ルート2かけるルート2で、分子同士は1かけるルート2だからルート2。はい、これで有理化されましたよっていうことだね。やったー。まあ分数で例えるならば、まあ、約分をするみたいな感じかな。だから約分してないからこのままだとバサーッと、まあそんなもんだと思えばいいね。これ約分してないじゃん。はい、有理化しないとバツですよ。こういうことなんです。なのでここもルート3分のルート3をかけてみて、すると3分のルート3になるでしょ。これで有理化できました。まあこんなのもあります。ルート2分のルート2をかけます。すると2分の2ルート2になるじゃないですか。ちょっとちっちゃい字で申し訳ないけど、これが約分できるんですよ今度は。するとこれが面白いことにね、ルート2っていうのと同じ大きさルート2になるんだよ。これも一つ頭に置いておくといいですね。おでは次です。最後ルート3分のルート3これかけてみます。ちょっとここ消すかな。これにルート3分のルート3をかけます。すると3分の3ルート3こんな流れになるじゃない。ってことは約分がやっぱりできて、なんとこの数字もルート3という答えになってしまう。それと同じものなんだということに気がつくわけでありますね。さあ手っ取り早くやってしまいましたが、永平方根の計算のポイントとしてまず一番は、この手の数字がすぐに変換できる、こういうところがポイントでございます。ぜひこのポイントマスターしていただけると嬉しいですね。
じゃあまた後でね、平方根のことをしっかりやりたいと思います。大事なんでね、そして難しいんでね、習うより慣れよ。じゃあね、頑張りましょう。